来ました。この水槽は花火です。めちゃめちゃ来るじゃん。こんなにいたか。食べてますね。花火ぐらいのサイズの魚だと、そのまま与えて問題なさそうですね。さあ、どうでしょう。はいどうも、ビバです。このチャンネルを見てる方は、熱帯魚を飼われてる方多いと思います。もちろんこれから熱帯魚を始めたい、アクアリウムを始めたいという方も見てくださってるかもしれません。熱帯魚飼育で一番必要なものというと何でしょうか？そう、熱帯魚の餌です。熱帯魚を健康的に長期的に飼育していくためには熱帯魚の餌が欠かせません。熱帯魚の餌といってもたくさんの種類があります。メジャーなものはここに並んでいるような人工飼料、もしくは冷凍保存が必要なんですけど、冷凍赤虫とか、ちょっと癖のある魚だとブラインシュリンプとか、いろんな餌があります。ここに並んでいるものだと一般的なフレーク状の餌。これは水面に浮かぶ餌なので、水面近くにいる魚とか、中層付近にいる魚もこの餌を食べに来ます。これは小さいタブレット状の餌、底物って呼ばれるプレコとかコリドラスとか、ナマズ系の魚がよく好む餌です。これは小さめサイズの餌なんですけど、しばらく水の上に浮かんで、その後沈んでいくタイプの餌です。水槽内のどの層にいる魚にも比較的与えやすい餌になっています。これは人工飼料というよりフリーズドライの餌。赤虫という虫をフリーズドライしたちょっと変わった餌になります。これも水面に浮くタイプなんですけど、魚は好んで食べてくれます。こんな感じで熱帯魚の餌はたくさん種類があって、飼っている魚によっては食べる餌食べない餌があります。飼っている魚の種類に比例して餌の種類も増えていく。結構アクアリウムあるあるかもしれません。今回なんですが、これらの餌の他に新たに餌を購入しました。今回買った餌はどんな魚でも食べてくれるんじゃないかという最強の餌。当チャンネルではいろんな熱帯魚の動画を出してるんですけど、その動画のコメント欄でもこの餌いいですよと評判の餌、それがこちらです。今回使ってみるのは日動さんから出ているプレミアムフードメイディフィッシュ小型熱帯魚用の人工フードです。30g 入りを買いました。浮遊性、浮いた餌が沈みまた浮いてくるアップダウン採用。これどんな動きするんだろう。ちょっと楽しみですね。この餌は一般的な熱帯魚の他にアベニーパファーも食べますよっていう情報をいくつかいただいてました。その情報を信じて今回買ってみたんですけど、特徴として栄養価と指向性に優れるブラインシュリンプの卵を配合。このあたり魚の食いつきに関係してきそうですね。その他ビタミン C、トルラ酵母、ラクトフェリン、健康を維持するいろんなものが含まれているそうです。本品は浮遊性です。浮遊するように漂うので上層魚から低層魚までまんべんなく与えることができます。賞味期限は2024年の9月。まだまだありますね。餌フェチの人が気になる成分。アラタンパク質が 45% 以上、アラ脂肪が 16% 以上、アラ繊維が 1.5% 以下、アラ配分、アラ海分。このアラって何なんでしょうね。アラ海分 8% 以下、水分 8% 以下。原材料を知りたい方はここ画面停止してご覧ください。このメディシリーズはいくつか種類が販売されているみたいです。今回は熱帯魚全般に与えられる汎用フードっていう感じですね。開けていきましょう。ちゃんと密封されてます。じゃあこれも開けていきましょう。皆さん朗報です。スプーンが入ってました。これありがたいですね。しかもちゃんと容器の中に収まるスプーン。これは助かります。じゃあ実際どんな餌なのか見ていきましょうか。ではお皿の上にちょこっと出してみます。こんな感じ。特別変わった感じの餌ではないですね。一般的な熱帯魚の餌っぽいつぶつぶ状の餌です。一粒あたりはかなり細かいですね。1ミリ以下ですかね。これなら小型魚でも問題なく食べれそうです。硬さは指ですりつぶすと粉々になる感じですね。これは例えば稚魚とかにあげるときには簡単にすりつぶせるので、個人的にはメリット。そして匂いはというと、ちょっとエビっぽい匂い。香ばしい感じです。これは食欲をそそる。こうやって見ると鮭フレークっぽいですね。ご飯にかけると似合いそうですけど、
これはキッチンとかに放置しておけないですね。じゃあメディフィッシュについてはこの辺りにしておいて、実際に熱帯魚にあげてみたいと思います。この水槽には水面付近を泳ぐハチェットと中層あたりを泳ぐアカヒレ、グリーンネオンテトラ、レッドテトラ、クリステラ、あと暴れん坊のサイアミーズフライングフォックスがいます。そして低層魚としてコリドラスパンダがいます。このメディフィッシュ、浮遊性なんだけど一回沈んでまた浮いてくるというアップダウン採用。このあたりの動きもうまく見れればなと思います。じゃあ餌を与えていきます。お、すごいなすごいな。まあ、こいつらはね、何与えても食べるから、あまり参考にならないね。激しいな。君たちは、激しいですね。なんか沈む前に食べられちゃうから、撮影できないね。投入した餌は、魚に食べられつつも浮かんでいる。なかなか沈むところまでいかない。これが沈んでくれたらコリドラスにも餌が行き渡るんですけど、なかなか沈まないかな。残念ながら沈む前に全部餌取られちゃいましたね。早めに沈んでくれたらコリドラスも食べれたんですけど、残念ながらコリドラスまでは餌が行き渡りませんでした。一つの餌で全部賄うのは難しいのかな。コリドラスには専用の餌をあげたいと思います。続いてメダカにあげてみます。これは先ほどの通り指ですりつぶして細かい状態にして与えたいと思います。お、早速来ましたね。うちのメダカは問題なく食べそうですね。ちょっと細かくしすぎたかもしれない。そのまま与えてみよう。すりつぶさない方が食べるかな。ハリコとか稚魚の状態だとすりつぶした方が良さそうですけど、大人のメダカだと普通のサイズでいけそうですね。メダカには好評。続いて何も見えてないけどこの水槽に与えてみます。これは潰さないでそのまま与えています。来ました。この水槽は花火です。めちゃめちゃ来るじゃん。こんなにいたか。食べてますね。花火ぐらいのサイズの魚だとそのまま与えて問題なさそうですね。つっついたのはゆっくり沈んでいくんですけど、それもちゃんとピックアップして食べてますね。やっぱりどっちかっていうと上の方まで来てくれる魚に与えやすい餌かなと思います。続いてこのお魚はどうでしょう。反応が早い。ベタちゃんは問題なく食べてくれるかな。食べてますね。食べてる食べてる。ただ思ったよりはがっつかないかな。ベタもちゃんと食べてくれてますね。さあ、そして今回の鬼門、アベニーパファ。この子らが食べてくれたら、このメリフィッシュは最強なんですけど、現在アベニーパファにはバイブラバイツを与えています。バイブラバイツは他の熱帯魚もよく食べてくれる、ある意味最強の餌なんですけど、サイズが若干大きくて硬いので、小さい魚は食べることができません。なのでこんな感じでバイブラバイツを細かく砕いてアベニーパファに与えています。個体差はあると思うんですけど、うちのアベニーパファはバイブラバイツをよく食べてくれます。ただ一つ弱点があって、バイブラバイツはすぐ沈んでしまいます。アベニーパファは浮いてる餌か沈んでいく途中の餌によく食いつくんですけど、そこに沈んでしまった餌は一切見向きしません。バイブラバイツはすぐ沈んでしまうので、これが低床の汚れになってしまうんですよね。メリフィッシュは小型魚でも食べられる小さいサイズなのと浮遊性の餌なので、いつまでも水面に浮かんでいてくれます。
アベニーパファーがこのメリフィッシュを食べてくれるならば、バイブラバイツに代わる最強の餌なんじゃないかなと思っています。では、アベニーパファーに与えてみます。すごい、興味は津々っぽい。さあ、どうでしょう。お、全員来ました。あ、食べてますね。口に含んで半分ぐらい吐き出す。アベニーパファーらしい食べ方をしてる。吐き出したのも浮かんでくので、比較的食べやすそうですね。お腹膨れてますね。あれ、でもそんなに食べずに終わってしまったかな。比較的早めにお食事タイム終了しましたね。これは腹いっぱいになったのか、途中で飽きてしまったのか、バイブラバイツを与えてみて、さらに食べるかどうか見てみましょう。お、食べた。あ、落としちゃった。バイブラバイツをまだ食べるってことは、メリフィッシュだけではお腹いっぱいになってなかったんですね。ただメリフィッシュは水面に浮かんでるので、バイブラバイツほど食べてはくれないのかな。もちろん個体にもよると思うんですけど、うちではバイブラバイツの方が餌としては合ってそうですね。メリフィッシュは柔らかい餌なので、アベニーパファーが口に含んで吐き出した時に粉々に砕けちゃいます。バイブラバイツは口に含んで吐き出してもそのままの形を保っているので、再び食べ直すことができます。なのでバイブラバイツは水を汚しにくい反面、メリフィッシュは水を汚しやすいかもしれませんね。うちのチャンネルの動画でコメントいただいてた通り、メリフィッシュはアベニーパファーの餌にもなる。ただバイブラバイツよりは食いつきが悪いかなという結果になりました。メリフィッシュもバイブラバイツも他の熱帯魚に与えたらバクバク食べてくれるので、買っておいて無駄になるものではないと思います。さあ、これまで各種水槽に餌をあげてきたんですけど、熱帯魚がすぐ餌を食べてしまうので、このメリフィッシュのアップダウン見ることができませんでした。なので今回はこの空っぽの容器に水を入れて、ここにメリフィッシュを投入してどんな動きをするのか見てみたいと思います。本当に餌が一回沈んでまた上がってくるようだったら、水槽全体の熱帯魚たちに餌をあげることができるんですけど、実際どうなのか試してみます。餌はこのぐらい。じゃあ餌を入れます。見えないけど今餌が入りました。あら、意外ともう沈んでる。なんでだろう。水道水でやってるからかな。入れた途端から沈んでく餌があります。もちろん全部の餌が沈んでるわけじゃなくて、ほとんどは浮いたまんまですね。あ、すごい。一回沈んだ餌が浮かんでってる。あら、本当にアップダウンしてるよ。どういう仕組みなんだろう。上がってってますね。
何粒かは沈んだまんまになってます。そしてほとんどの餌はまだ沈まずに浮かんでますね。水面の餌は大部分が浮かんだまんま、餌同士がまとまってます。これはいつ沈み始めるんでしょう。今5分ぐらい経ったんですけど、なかなか沈みませんね。最初に何粒か沈んでまた水面に戻ってった時はテンション上がったんですけど、沈んだのは全体の 1% ぐらいで、大部分は浮いたままになっています。はい、今10分ぐらい経ちました。やっぱり沈まないですね。10分も経てばおそらく餌は全て食べ尽くされちゃうと思うので、沈むまで例えば15分とか20分かかるようだったら全く意味がないですね。メリフィッシュは完全に浮遊性の餌として考えた方が良さそうですね。ひょっとしたらコリドラスとかにも餌が行き渡るんじゃないかなと思ったんですけど、ちょっと残念でした。パッケージにはちゃんと浮遊性って書いてるので間違いではないですね。ただ全部の粒がアップダウンするかというとそうではないようです。というわけで今回はメリフィッシュのレビュー動画でした。一般的な小型熱帯魚だけじゃなくてアベニーパファーも食べてくれて、しかも上層、中層、低層全体に行き渡る餌、これ本当だったら最強じゃないかと思ってたんですけど、実際のところは低層の魚まで餌を届けることはできませんでした。ただアベニーパファーも食べてくれたので、そのあたりは良かったかなと思います。食いつきについてはこんな感じでかなりいいですね。我が家では今見えてる小型の熱帯魚の他にメダカとベタと花火とアベニーパファーにあげたんですけど、いずれもちゃんと食べてくれました。アベニーパファーについてはバイブラバイツの方が食いつきが良かったかなという印象です。熱帯魚の餌はどれを選べばいいかちょっと悩みがちなんですけど、メリフィッシュとバイブラバイツ両方持ってると幅広い小型熱帯魚に対応できるんじゃないかなと思います。メリフィッシュが歌っていたアップダウン、一旦餌が沈んでまた浮かんでくる、この部分については残念ながら再現できませんでした。これができれば低層のコリドラスにも餌が与えられると思ったんですけど、これはちょっと残念でしたね。というわけで今回はメリフィッシュのレビュー動画でした。もし参考になったという方、チャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。